り解説、中台達也さんを偲んで、生涯現役を貫いた日本映画最高の俳優魂と代表作。マリサ、本当に、信じられないニュースが飛び込んできたわ。日本映画界にとって、あまりにも大きな星が旅立ってしまったわね。ああ、俳優の中台達也さんが、11月8日、92歳でこの世を去られた。まさに巨星、オツ、だな。最後まで生涯現役を貫いたその壮絶な俳優魂には、ただただ頭が下がるぜ。92歳まで現役。本当にすごいことよね。スクリーンで見ていたあの鋭い眼光、あの気迫、もう新しい作品で見られないと思うと、本当に寂しいわ。そうだな。だからこそ今回は、俺たちから最大限の感謝と敬意を込めて、中台達也という不世出の俳優が残してくれた魂の奇跡を振り返る。俺たちが選んだ伝説の代表作を、ランキングで紹介していくぜ。皆さんと一緒に、中台さんの名演を心に刻んでいきたいわね。第10位、桐生院花子の生涯、1982年。いよいよランキングの始まりね。追悼企画の第10位は、一体どの作品なのかしら？第10位は、五社秀夫監督とタッグを組んだ1982年の傑作、桐生院花子の生涯だぜ。中台さんの凄まじいエネルギーがスクリーンから溢れ出した、まさに圧巻の一本だな。桐生院花子の生涯、タイトルからしてものすごい迫力ね。中台さんはどんな役を演じたの？土佐の侠客、鬼政子と桐生院政五郎役だぜ。とにかく気性が荒くて豪快な大親分なんだけど、妾に産ませた娘の花子のことになると途端にデレデレになるんだ。この荒々しさと、どうしようもない親バカな父親としての愛情の振れ幅がとんでもなくて、まさに中台さんの独壇場だったんだぜ。うわぁ、目に浮かぶようだわ。こわもてだけど人間味あふれる親分、中台さんのお箱って感じがするわね。共演した役者さんたちも豪華だったんでしょう？もちろんだ。特に正妻歌を演じた岩下志麻さんの貫禄はすごかった。どっしりと構えたあの揺るぎない佇まいは、後の大ヒットシリーズ、極道の妻たちを彷彿とさせたな。それにこの映画は、監督の五社秀夫さんが逮捕からの映画界復帰をかけた作品でもあって、現場の熱気が半端じゃなかったんだぜ。監督にとっても特別な作品だったのね。だからあんなに鬼気迫る迫力があるんだわ。そして、この映画といえば、やっぱり忘れられない名台詞があるわよね。そう、夏目雅子さん演じる幼女松江が啖呵を切る。舐めたらいかんぜよだな。実はあれ、宮尾富子さんの原作にはなくて、脚本家の高田浩二さんが創作したセリフなんだ。それが当時の流行語になるくらい、日本中に衝撃を与えた。中台さん演じる鬼政の生き様を間近で見てきた娘だからこそ、あの言葉に魂が宿ったんだよな。あの伝説のセリフが映画のオリジナルだったなんて驚きだわ。中台さんの圧倒的な存在感を中心に、監督や共演者、みんなの情熱がぶつかり合って生まれた傑作だったのね。その通りだぜ。中台達也さんのキャリアを語る上で絶対に外せない、情念渦巻く一本として、まず10位に上げさせてもらったぜ。第9位、御用金、1969年。第10位からすごい迫力だったけど、続く第9位はどんな作品なのかしら？第9位は、中台さんのキャリアの中でも異色の輝きを放つ、1969年の超大作時代劇、御用金だぜ。これはただの時代劇じゃない。なんと、フジテレビが初めて劇場用映画の制作に乗り出した、記念碑的な作品なんだ。テレビ局が作った映画なの？なんだかすごいわね。監督はどなただったの？監督は、当時テレビで3匹の侍を大ヒットさせていた五社秀夫さんだぜ。その五社監督が、日本で初めてハリウッド製のアナモルフィックレンズ、パナビジョンを使った作品なんだ。35mm フィルムで撮影された映像を 70mm に引き伸ばして上映する方式が取られていて、その圧倒的なワイドスクリーンの迫力は、当時の日本映画の常識を覆したんだぜ。特に雪に覆われた下北半島の荒涼とした風景は、もはや芸術品の域で、
息を飲むほど美しいんだぜ。パナビジョン。なんだかすごそうね。中台さんは、その壮大な雪景色の中でどんな役を？藩の不正、つまり御用金を横領して村人を皆殺しにしたっていうくらい過去を知ってしまった浪人脇坂孫兵衛役だ。かつての親友であり、不正を主導する家老6号立脇を止めるために、たった一人で巨大な組織に立ち向かう。その親友役がまた、すごい存在感の丹波哲郎さんなんだぜ。中台達也さんと丹波哲郎さんの対決。考えただけで鳥肌が立つわ。雪の中での決闘なんて、まさにクライマックスね。その通りだぜ。そしてこの映画、制作の裏側も伝説級でな。当初、中台さんの相棒役は、三船敏郎さんだったんだ。ところが撮影中に二人が衝突して、三船さんが降板してしまう。その代役を、中村金之助さんが務めたっていう、今じゃ考えられないようなすごい逸話が残ってるんだぜ。三船さんと中台さんが、そんなことがあったのね。でも、それを乗り越えて完成したんだから、作品にかける熱量が本当にすごかったのね。まさしくそうだな。テレビ局の本気、五社監督の情熱、そして中台さんを中心とした俳優陣の魂がぶつかり合った、日本映画史に残る一本だぜ。第8位、天国と地獄、1963年。社会派な作品が続いたけど、第8位はどんな映画なのかしら？ドキドキするわ。第8位は、世界の黒沢明監督が作り上げた日本サスペンス映画の金字塔。1963年の天国と地獄だぜ。中台さんの、また違った一面が見られる傑作だ。黒沢監督の作品、中台さんはどんな役だったの？この映画の主役は三船敏郎さん演じる会社の常務なんだが、中台さんはその対峙する側、つまり誘拐事件の捜査を指揮する、冷静沈着な戸倉警部役なんだ。物語の後半は、この中台さん演じる警部の視点で犯人をじわじわと追い詰めていく、まさに手に汗握る刑事ドラマになるんだぜ。刑事役の中台さん、知的でかっこよさそうね。映画史に残るような有名なシーンとかもあったりするの？もちろんだぜ。まず有名なのが、特急、小玉の中から身代金を投下するシーンだ。当時、特急の窓は開かないのが常識だったんだが、犯人は洗面所の窓がカバンの厚さ、たった7センチだけ開くことを見抜いて指示を出す。このトリックと、撮り直しが効かない本物の列車を使った撮影の緊張感は本当にすごいんだ。たった7センチの隙間、考えただけでもハラハラするわ。他にはどんなシーンが？犯人が身代金入りのカバンを燃やすシーンだな。これまた仕掛けがあって、煙突からなんとボタン色の煙が上がるんだ。モノクロ映画なのに、その煙の部分だけが鮮やかなカラーで映し出される。この画期的な演出は、世界中の映画監督に衝撃を与えたと言われてるぜ。モノクロ映画なのにそこだけ色が、なんて斬新でおしゃれな演出なの。犯人役の俳優さんもすごかったんでしょうね。ああ、犯人のインターン研修医役を演じたのは、当時まだ新人だった山崎努さんなんだが、その鬼気迫る怪演が伝説になっている。貧しさから、丘の上の豪邸に住む金持ちにじっとりとした像を募らせていく。狂気を宿した目は一度見たら忘れられないぜ。黒沢監督の完璧な演出、そして中台さんと山崎さんの魂の演技がぶつかり合った。まさに日本映画の宝だよな。第7位、華麗なる一族、1974年。雪景色の時代劇から一転、第7位はどんな世界に連れて行ってくれるのかしら？第7位は、銀行や政財界のどす黒い裏側を描いた社会派の巨匠、山本薩夫監督の超大作、1974年の華麗なる一族だ。ここで中台さんが演じた悲劇の御曹司満票鉄平の姿は、一度見たら忘れられないぜ。華麗なる一族、山崎豊子さんの有名な小説よね。中台さんは、壮絶な物語でどんな役を演じたの？満票家の長男で、阪神特殊港の専務をしている鉄平役だ。自分の会社の未来のために航路建設に情熱を燃やす、理想に溢れた男なんだが、
とにかく父親との関係が最悪でな。阪神銀行の頭取である父親大輔を演じたサブリシンさんとの、火花散る確執が物語の大きな軸になっているんだぜ。お父さんとの確執、なんだか重たいテーマね。どうしてそんなに仲が悪いの？父親の大輔は、自分の銀行のためなら息子すら平気で犠牲にするような、とんでもなく冷徹な男なんだ。しかも哲平が、自分の父親、つまり哲平の祖父に売り二つだからって理由だけで、自分と妻の子ではないと信じ込んで、ずっと冷たく当たってきたんだ。その複雑な憎しみが、物語の悲劇を生むんだぜ。そんな、実の父親からそんな風に思われていたなんて、悲しすぎるわ。その悲劇性を際立たせるために、中台さんはこの映画で一人二役を演じているんだ。苦悩する哲平役と、回想シーンで登場する、疎まれる原因となった祖父圭介役の二つをな。そして、この映画は京町子さんや田宮二郎さん、北大路欣也さんまで出演する、まさにオールスターキャストだった。その中でも、一族の野望と愛憎に翻弄され、破滅へと向かう哲平を演じた中台さんの演技は、本当に胸に迫るものがあったんだぜ。豪華な俳優さんたちの中で、物語の悲劇を一身に背負っていたのね。中台さんの苦悩に満ちた表情が目に浮かぶようだわ。ああ、だからこそ、この社会派大作での危機迫る演技は絶対に見ておくべき一本なんだぜ。第6位、金環食、1975年。華麗なる一族、すごかったわね。一族の愛憎劇の裏にある社会の闇、本当に恐ろしかったわ。第6位もそんな感じの作品なのかしら？ああ、その直感を信じて正解だぜ。第6位は、同じく山本薩夫監督が手掛けた1975年の社会派サスペンス、金環食だ。これも実際に起きた九頭竜川ダム汚職事件をモデルにした、政財界の腐敗を暴き出すとんでもない映画なんだ。また山本監督なのね。中台さんは、この映画ではどんな役を？与党総裁選の裏金を作るために、ダム建設の汚職事件の中心で暗躍する内閣官房長官星野康夫役だ。表向きは冷静沈着なエリート政治家なんだが、その仮面の下には底知れぬ野心を隠し持っている。まさに、静かなる巨悪って感じだな。うわぁ、想像しただけでゾクゾクするわ。金環食っていうタイトルも、なんだか意味深ね。その通りだぜ。金環日食って、太陽の中心が隠れて、周りだけが金色に輝いて見えるだろ？つまりこのタイトルは、外側はきらびやかに輝いて見えるけど、その中心は真っ黒に腐っているっていう、正解そのものを強烈に皮肉ってるんだ。なるほど。深いわね。この映画の見どころはやっぱり、俳優さんたちの演技のぶつかり合いだったりするの？まさにそれだぜ。この映画は、中台さん演じる官房長官、そして彼を揺さぶる金融王を演じた宇野重吉さん、さらに汚職を追求するクセ者代議士を演じた三國連太郎さん。この三人の回遊による壮絶な馬鹿し合い、腹の探り合いが全てなんだ。誰が敵で誰が味方か、一瞬も目が離せないんだぜ。中台達也、宇野重吉、三國連太郎。名前を聞いただけでも鳥肌が立つような組み合わせね。そんな三人が睨み合ってるなんて。だろ？華麗なる一族に続いて、こうした社会派対策の中心で、知性と冷酷さを併せ持つ巨悪を体現させたら、中台達也の右に出る者はいない。その凄みを堪能できる一本として、6位にランクインさせたぜ。第5位、不毛地帯、1976年。社会派対策が続くわね。いよいよ第5位だけど、どんな作品なのかしら？第5位は、山本薩夫監督との社会派三部作の集大成とも言える、1976年の不毛地帯だ。これも山崎豊子さんの小説が原作で、中台さんの俳優としての凄みを改めて感じさせられる、重厚な一本だぜ。不毛地帯、これもすごく有名よね。中台さんは、この作品ではどんな役だったの？主人公の生き正し役だぜ。この男の経歴がとにかく壮絶でな。かつてはエリート中のエリート、大本営の参謀だったんだが、終戦後、11年間もシベリアで過酷な抑留生活を送る。
その重い過去を背負いながら、今度は商社マンとして、企業という新たな戦場で戦うことになるんだ。大本営参謀からシベリア抑留、そして商社マン。ものすごい人生ね。どんな戦いに巻き込まれていくの？これも実際に起きたロッキード事件をモデルにしていてな。次期主力戦闘機をどの会社から買うかっていう、国家レベルの巨大な利権をめぐる商社同士の熾烈な情報戦や裏工作を描いてるんだ。ライバル商社の切れ者部長を演じたタミヤ二郎さんとの、火花散るような頭脳戦はまさに男の戦場って感じだぜ。タミヤ二郎さんとの対決。それは見応えがありそうね。人間ドラマの面ではどうだったの？そこがこの物語のもう一つの核なんだ。陸軍士官学校からの親友で、防衛庁の空将補になった男を丹波哲郎さんが演じているんだが、この親友との固い友情が、非常な商戦の渦の中で悲劇的な結末を迎えてしまう。この人間ドラマが、本当に見ていて切ないんだぜ。親友との悲劇。なんだか辛いわね。中台さんの演技も、やっぱりすごかったんでしょう？ああ、派手な立ち回りがあるわけじゃないんだ。心の奥底に戦争で受けた深い傷と、決して表情には出さない固い決意を秘めた男を、ひたすら抑制の効いた演技で見事に体現したんだ。まさに中台達也という俳優の静かなる凄みを感じられる、キャリアを代表する一本だぜ。第4位、影武者、1980年。いよいよ上位に来たわね。第4位はどんな作品なのかしら？第4位は、日本映画の枠を超え、世界にその名を轟かせた黒澤明監督の歴史巨編、1980年の影武者だ。この作品での中台さんの演技は、まさに伝説級だぜ。影武者、これも黒澤監督作品なのね。中台さんは、もちろん主役の。ああ、その通りだ。しかもただの主役じゃない。偉大な武将武田信玄と、その影武者になる、ただの盗人。この全く身分も性格も違う二人を、一人二役で完璧に演じ分けたんだ。威厳に満ちた信玄と、どこか卑屈で臆病な盗人。その演じ分けはまさに神業だったぜ。一人二役、それはすごいわ。でも確か、この映画って、最初は中台さんじゃなかったっていう話を聞いたことがあるような。よく知ってるな。そう、日本映画史に残る大事件なんだが、当初主演は勝新太郎さんだったんだ。ところが撮影が始まってすぐに黒沢監督と大衝突して、まさかの降板。その代役として白羽の矢が立ったのが、中台さんだったんだぜ。とてつもないプレッシャーだったと思うぜ。そんな大変な状況で主役を引き受けたのね。作品自体も、すごく評価が高いんでしょう？ああ、世界中から絶賛されたな。なんと、カンヌ国際映画祭で最高賞のパルムドールを受賞したんだ。それに、スターウォーズのジョージ・ルーカスと、ゴッドファーザーのコッポラが海外版のプロデューサーとして参加したんだから、そのスケールの大きさがわかるだろ？ルーカスとコッポラが、すごいわ。映像もやっぱりすごかったの？圧巻の一言だぜ。黒沢監督が描いた絵コンテをもとに、衣装や旗の色、風景の色彩がまるで一枚の絵画のように計算され尽くしているんだ。特に、本物の馬と何千人ものエキストラを使った合戦シーンの迫力は、CG じゃ絶対に出せない本物の凄みがある。その壮大な歴史絵巻の中心で、影として生きる男の悲哀を見事に演じ切った中台さんの姿は、見る者の胸を強く打つんだぜ。第3位、切腹、1962年。いよいよトップ3ね。第3位は、どんな伝説が待っているのかしら？第3位は、1962年に公開された小林正樹監督の切腹だ。これは単なる時代劇じゃない。武士道の欺瞞と人間の尊厳を、真正面から問い詰めた、とんでもない傑作なんだぜ。切腹、タイトルからして壮絶な物語を予感させるわね。中台さんはどんな役だったの？主人公の老浪人、つくも半四郎役だ。彼はある日、名門井伊家の屋敷を訪れて、切腹のためにお庭を拝借したいと静かに申し出るんだ。そこから、この映画の壮絶な復讐劇が幕を開けるんだぜ。復讐劇？切腹をしたいと言いながら、
本当の目的は別にあったっていうこと？その通りだ。実は少し前、半四郎の娘婿も同じように井伊家を訪れ、無残な死を遂げていたんだ。半四郎は、その無念を晴らすため、たった一人で巨大な反組織の欺瞞に戦いを挑む。脚本を手掛けたのが名将橋本忍さんで、過去と現在が交錯しながら真相が明らかになっていく構成が、本当に見事なんだ。聞いているだけで息が詰まりそう。中台さんの演技も、さぞかし聞き迫るものだったんでしょうね。まさに圧巻だった。静かな語りの中に、煮えたぎるような怒りと悲しみを秘めていてな。その演技が世界にも認められて、この映画はカンヌ国際映画祭で審査員特別賞を受賞したんだ。俳優中台達也の名を世界に知らしめた、記念碑的な一本と言えるだろうな。カンヌで受賞。やっぱり世界が認める演技だったのね。盾のシーンもすごかったって聞くわ。ああ、クライマックスの丹波哲郎さん演じる剣客との決闘は伝説だ。なんと、あのシーンは竹光じゃなくて真剣を使って撮影されたんだぜ。中台さん自身が後年語っているが、もちろん寸止めで切り合うわけにはいかないから、互いの剣が触れ合うギリギリのところで止めている。その行き詰まるような緊張感が、画面越しにも伝わってくるんだ。しかも、戦国を生き抜いた固有の剣術を使う中台さんと、太平の世の新しい剣術を使う丹波さん。その構えや戦い方の違いまで描かれている。まさに命がけのリアリティだよな。武士の面目とは何か、人間の誇りとは何かを、見る者の魂に直接突きつけてくる。そんな凄まじい映画だぜ。第2、人間の条件、1959年から1961年。ついに第2位ね。これまでの作品も本当にすごかったけど、一体どんな作品が来るのかしら。第2位は、もはや一本の映画という枠を超えた、日本映画史にそびえ立つ巨大な金字塔だ。1959年から3年がかりで公開された、小林正樹監督の超大作、人間の条件だぜ。人間の条件、聞いたことがあるわ。確か、ものすごく長い映画なのよね。ああ、原作の小説全6部を、3本の映画として描いた超大作で、総上映時間はなんと9時間31分にもなるんだ。中台達也という俳優の伝説は、まさにこの作品から始まったと言っても過言じゃない。彼の俳優人生の全てが詰まった、まさに原点にして頂点なんだぜ。9時間31分、想像もつかないわ。中台さんは、どんな役を演じたの？第二次世界大戦下の満州を舞台に、戦争という巨大で不条理なシステムの中で、最後まで人間らしくあろうともがき苦しんだ男、梶を演じたんだ。良心に従って中国人捕虜の待遇を改善しようとすれば軍に睨まれ、召集されれば理不尽な暴力にさらされる。それでも愛する妻との再会を信じて、極限状況を必死に生き抜こうとするんだ。聞いているだけで胸が苦しくなるわ。撮影も、きっと大変だったんでしょうね。壮絶だったらしいぜ。当時の中国でのロケは不可能だったから、主に北海道で撮影されたんだ。9万州の広大な大地を再現するためにサロ別原野で大規模なロケを行い、戦闘シーンでは陸上自衛隊の全面協力を得て、本物の銃や戦車を使ったって言うんだから、その本気度がわかるだろ？本物の戦車まで、まさに映画の枠を超えたプロジェクトだったのね。中台さんの演技は、やっぱりすごかったの？すごいなんて言葉じゃ足りないな。理想と現実の間で引き裂かれ、絶望の淵に立たされても、決して人間であることを諦めない。その梶という男の苦悩、怒り、そして愛を、まさに魂を削るようにして演じ切ったんだ。この鬼気迫る演技があったからこそ、中台達也は日本を代表する大俳優になった。俺たちが知る中台達也の伝説は、すべてここから始まったんだぜ。第1、無名塾と生涯現役の魂。これまで、数々の伝説的な作品を振り返ってきたけど、いよいよ第1位の発表ね。一体、中台達也さんのキャリアの頂点に輝くのは、どんな作品なのかしら？ああ、俺たちが選んだ第1位は、特定の映画じゃない。中台達也という人間の生き様そのものだ。
彼が残した最大の傑作、それは無名塾と、それを支えた生涯現役の魂なんだぜ。無名塾、役者さんを育てる、あの有名な養成所のことね。そうだ。1975年、中台さんは妻であり、演出家でもあった宮崎京子さんと共に、私財を投じてこの無名塾を創立した。自分の演技を極めるだけでなく、次の世代にその魂を継承しようとしたんだ。学費は無料で、中台さん自身が直接指導に当たる。その厳しさと志の高さから、劇団の東大なんて呼ばれるほどの狭き門なんだぜ。学費が無料、すごいわ。自分の利益のためじゃなく、本当に俳優という道を志す若者のために作られた場所なのね。まさにその通りだぜ。そして、その無名塾からどれだけの名優が巣立っていったか。今や日本を代表する俳優の役所広司さん、若村真由美さん、滝藤賢一さん。みんな無名塾の出身者なんだ。ちなみに、役所広司っていう芸名は、彼の前職が役所勤めだったことと、役どころが広くなるようにって願いを込めて、師匠である中台さんが名付けたんだぜ。あの役所広司さんの名付け親が中台さんだったなんて、自分の演技だけでなく、たくさんの才能を育てて、日本映画界そのものを豊かにしてきたのね。ああ、そして何よりすごいのは、それを実践しながら、彼自身が誰よりも生涯現役であり続けたことだ。86歳で主演映画、帰郷が公開され、90歳を超えてもなお、舞台に立ち続けた。その姿は、ただの俳優じゃない。まさに表現者としての生き様そのものだった。だからこそ、俺たちは中台達也という人間の人生そのものを、最高の傑作として第一位に選んだんだ。そうね。一本の映画じゃ語りきれない、とてつもなく大きな存在だったのね。残してくれた数々の名作と、育て上げた素晴らしい役者さんたちの中に、中台さんの魂は永遠に生き続けるわね。ああ、本当に、心からの感謝と敬意を伝えたいぜ。中台達也さん、ありがとうございました。安らかに。総評、まとめ。こうして10位から振り返ってみると、中台達也さんという俳優がいかに巨大な存在だったか、改めて思い知らされたわ。どの作品も本当に素晴らしかった。ああ、その鋭い眼光も、魂を削るような演技も、もうスクリーンで新しく見ることはできない。だが、彼が残してくれた数々の傑作と、育て上げた弟子たちの心の中に、その役者魂は永遠に生き続けるんだぜ。そうね。皆さんの心の中に残っている、中台達也さんの忘れられない映画や、思い出のシーンは何ですか？ぜひ、コメント欄でたくさん教えてくれると嬉しいわ。中台達也さん、たくさんの感動を、本当にありがとうございました。どうか、安らかにお休みください。この動画を良いと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をよろしく頼むぜ。